私たちの人生の一部ではなく、すべてです。あなたは買われ、代金は全額支払われました。ですから、自分の体で神の栄光を表しなさい。コリントの信徒への手紙1第6章20節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。人生には、どれを買うか選択できるものが数多くあります。しかし、それはイエス・キリストに対する私たちの信仰には当てはまりません。イエスが十字架上で血を流して私たちを買ったとき、イエスが手に入れたのは私たちの一部だけではありませんでした。彼は単なる宗教の神ではなく、すべてを所有しています。しかし、なぜ私たちは時々、自分の一部がイエスに属していないかのように生きるのでしょうか。それは購入者にとって公平ではありません。パウロはこう書いています。あなた方は代価を払って買い取られたのです。ですから、自分の体で神の栄光を表しなさい。コリントの信徒への手紙1第6章20節。キリストは私たちを体、魂、霊魂のすべてを買い取ってくださいました。主の栄光のために私たちを完全に用いてくださるようにしましょう。私は、バハテララジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンスハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。主イエスは忠実であり、彼は私たちの友人です。私のあらゆる悩みの中で、いつも私を元気づけてくれて、彼は言語を理解している、ティアドロップス、嵐が吹き荒れるとき、そして波が襲いかかり、主イエスは忠実です。公務員として仕事で移動する必要がないので、私たちの家族は何年も同じ家に住んでいます。しかし、多くの公務員は定期的に引っ越しをしなければならず、新しい住居で違った雰囲気を楽しむ時期が来ます。気に入った家が見つかり、それを購入または賃貸する申し込みをすることがあります。購入しなければならない場合、もちろん富裕層の場合は、家が家庭用設備や交通手段と一緒に販売されることを確認してください。ただし、販売されていない商品も確かに存在します。例えば、家具は家の販売には含まれません。家を購入するとき、すべての備品が揃った完全な家が手に入るとは限りません。通常、前の所有者は持ち物を持ち去りますが、一部の品物を購入するオプションが与えられる場合もあります。覚えておきましょう。主イエス・キリストは私たちを買い取ってくださり、その代価としてご自身の血を流してくださったのです。アーメン。今日のインスピレーションは、イエスは自分自身をすべて捧げたので、私たちもすべてを受け取るに値するということです。Tuhan Yesus setia, Dia sahabat kita dalam segala susahku, selalu menghiburku. Dia mengerti bahasa tetesan air mata, waktu badai mengamuk dan gelombang menyerang, Tuhan Yesus setia. Tuhan Yesus setia, Dia sahabat kita dalam segala susahku,